はいどうも秀樹でございます。現在はどこにいるかと言いますとインチョン国際空港にいます。今回は何の動画と言いますとまた以前にも上げた動画と同様にですね搭乗記録を撮影していきたいと思います。今回はこのインチョン空港から成田空港まで初めてエアプレミアっていう韓国の航空会社を利用していきたいと思います。2日前にも弾丸で撮ったんですけどもだいたい120ドルぐらいでした。で、受託手荷物チェックバッグがですね、1つ無料で預けれましてでキャリーオンが10キロまででした。ちょっと初めて利用するんですけども他にもアメリカにも飛んでるみたいですねこの航空会社は。で今6時25分でデパーチャーが8時50分なんで今からチェックインして、荷物預けてですね保安検査場を通っていきたいと思います。ちなみにですねこのエアプレミアはボーイング787を使用している会社となります。ちなみに天気はあまりよろしくはないです。曇っていて全然映えませんが行きたいと思います。 Let's go!セルフチェックインしていきたいと思います。Air Premium、English please。Passport scan。ソウルから東京で8時50分発オンタイムで27番ゲート。私の名前ですね。現物持ってませんかというやつですね。大丈夫でございます。OK。なんとか荷物を預けることができました。今から保安検査場を通っていきたいと思います。ただいま無事に保安検査場出国審査が終わりました。30分ぐらいはかかりましたね。はい、でも無事に通って最後のご飯を買いました。ご飯が届きました。シーフードスンドゥブ頼んだんですけども14,000ウォンですね。であとサイダーが多分これ何倍やったかな、2200ウォンで水ですね。やっぱなんか機内で水ね飲みたくなる時はあるんで買いますね。これは1000ウォンなんで100円とかですね。トータルで何倍やろ13ドルぐらい。アメリカやったらこれ25とか30しますね。はい、チップとかも入れるとだから半分ぐらいの値段じゃないですかね感覚的には。ではいただきたいと思います。まずはキムチ。意外とその保安検査場にかかったから何回あと30分後にボーディング開始っていうね、キムチめ若干酸味がかかってる。なんかこれは豆かな、豆とアーモンド入ってますね。これ何やったかな、イカかなんかのやつ。ちょっと暑いからスンドゥブ良くないかなと思ったんですけど、やっぱ海鮮スンドゥ普通のスンドゥブ好きですけどやっぱ海鮮スンドゥブの方が好きですね。海鮮の味が染みていいですね。エビとかもめっちゃ入ってる。めっちゃ具だくさん。タコも入ってる。アサリンとかも入ってますね。今回は韓国14時間だけの滞在で何のために来たかって言ったら推し活で来ました。エスパという K-POP アイドルの今年からツアーが始まるんですけどもその一発目がこの韓国だったのでそれを見に、ちょっと弾丸で韓国に来ましたね。このインチョン空港はですね今天気はそんなに良くない。現在インチョン空港は風はですね220度、要するに南西から19ノット吹いております。雲がですねブロークンクラウド、完全に空が雲で覆われてるわけじゃないんですけどもほとんど覆われてますね。500フィートですね、低いですね。で、ブロークン2000フィートですね。プロペラ機とかでアナログのセスナ機とかで飛んでるとなかなかチャレンジングなんですけど航空会社エアラインの旅客機とかではあれば全然問題なく行きます。で気温がですね22度なんでそこまで暑くないですね。でデューポイント露天が21度なんで
アルティメーターはいらないですね。で湿度が 94% ですね。まあ全然離陸するには問題ないですね。で離陸して何か問題があっても戻ってこれます。なので問題なさそうだと思います。で滑走路がちょっともうここに出しておくんですけど、自分も初めて見たんですけどね、4本ありますね。滑走路が北西と南東に向けて走っております。で風が現在が220と言ってたので、220度から吹いてますね。南東に向けて離陸するかなと思います。自分の予想なんですけども、はい、で自分のターミナルが今現在角が生えてるところにいるんですけども、ターミナル1なんで4本滑走あると思うんですけども、この空港も自分まで行ったことないんでわからないんですが、基本的には4本のうち2本は離陸用に使って、そのうち残り2本は着陸用に使うので、15レフトライト、16レフトライト、この4つのどれかですね。後で飛行機乗ってプッシュバックしてる最中で他の飛行機の動きを見れば大体わかるかなと思います。でここから出てって成田までは何時間なのかな、1時間ぐらいだと思うんですけど、1時間2時間はかからないと思うんですけども、で成田は現在は成田のウェザーはですね、マージナル VFR ですね。風は190度、ほぼ南から5ノットなんで全然風吹いてないですね。でも風がちょっといろいろ方向が変わるみたいです。150度から230度まで変わるみたいですね。視界はめっちゃいいみたいです。で、フュークラウドが800で、先ほどブロークンが1000、ブロークンが15000なんで全然、進入する上では問題ないですね。気温が25度、デュポイ24度、その他はちょっとスキップしますが、なんで全然成田にも行けますね。あと10分後にもうボーディングが開始しちゃうんで、ちょっとさらっと気象を見ましたが、こんな感じでございますね今は。では、残り食べて飛行機に向かいたいと思います。時間は1時間48分みたいですね。映画からテレビ番組、買い物、免税品も買えるんですね。コスメ、パフューム、フード、アクセサリー、シグレット、Wi-Fiですね。23ドル。すげえ窓がありますね。これ押していくとだんだん暗くなっていくやつです。一番暗くしました。で一番明るくするとこんな感じですね。もうスポイラーがめっちゃありますね。1個2個3個4個5個6個7個ぐらいありますね。スポイラー一番外の板、こちらがエルロンですね。これで飛行機が旋回します。上に上がったり下がったりして飛行機が右に曲がったり左に旋回したりしますね。で例えばあれが下に下がって反対側の翼では上に上がって、それで飛行機は右に旋回します。今プッシュバックいたしました。歩き始めると思います。
で多分チェックリストして、地上滑走していくと思いますね。今ランプ内に多分いると思うんで180度回っています。でここから多分地上の管制官に地上滑走の許可をもらって滑走に向かっていくと思いますね。どうやら滑走路は15みたいですね。前にアシャナ航空がいます。アシャナ航空のトリプルセブン。で、15レフトを着陸使ってると思います。大体どこの空港も基本はそんな感じなんですけど、おそらくもう管制塔の周波数つないでると思います。今曲がったんで、あともう一回曲がれば滑走路に入っていきます。はい、このマークが滑走路入ったっていう証拠ですね。では離陸していきます。ある程度フライムしたらですね、パワーを離陸時の出力より弱めて上昇していきます。でフラップも、閉まって加速していきますね。緩やでいきました。フラップを片付けてます。パワーは緩めたようには感じなかった。変わるのですが、空港から15マイルが離れているところからフラップを出し始めるかなという感じですね。スポイラーを出し始めました。スポイラーを出すことによって、急減速したり急降下するために使います。自分の会社ではイニシャルアプローチフィックスっていって、アプローチの開始ポイントですね、そこら辺で出すようになってます。今9000フィートなので、成田の標高はそんな高くないのでまだ高いの出すことはないと思いますね。でも急降下してまた急減速もしなあかんってなったら高い高度からフラップ出して急減速して急降下していくのもありますけども、その
フラップが使える最高の高度っていうのが決まってるんで、自分の会社では1万5000フィートで、今飛行機は7000フィートです。 CRG であれば全然フラップはもう出せます。さすがにさっき言ったスポイラーを全部出して急減速急降下するよりもフラップを出した方がものすごい抵抗ができるので、急な角度で降下することができますね。下の方に日本の街並みが見えてきましたね。出し始めました。フラップスラットを出し始めましたね。フラップは後ろから伸びるものなんですけど、飛行機の前縁部分にもフラップと同じような役割をするものがあります。そのことをスラットって言いました。多分スラットを出しました。奥側見ると分かりますね。翼の前側がちょっとポコンと落ちてるのが分かるかと思うんですけども、なのでスラットを出しました。今ダウンウィンドぐらいにいると思うんですよ。要するに着陸する滑走路に対して反対側に進んでると思います。スポイラー出し始めました。でフラップにも速度の制限があります。ある一定の速度以上だとフラップを出すこともできないことになってます。それで使ってるのかちょっと分かんないですね。でフラップを出すのはいいんですけども、あまりにも遠いところで出しちゃうとやっぱ抵抗なんで、燃費にはあんまり良くないです。出し始めましたね。フラップを出し始めました。もう3800フィートなんで、ここからもう徐々にフラップを出していって、もう一回左旋回して最終進入のコースに入っていきます。で最終進入のコースに入ったらまたフラップギアを出していくかなと思いますね。すごいスポイラー使ってますね。旋回し始めました。旋回が終わったと同時にフラップを出し始めました。あとギアも出しましたね。これが最後のターンでしたね。だからさっきのはちょっとターンしたって感じですね。これが今ちゃんとコースに進入しましたね。最後のフラップを出し始めました。でこれで多分チェックリストをして、最終の速度まで減速していくかと思います。で真ん中のパタパタしているものがあると思うんですけども、あれがプラペロンです。程よく手助けしてくれてます。この1000フィートぐらいで飛行機が完全に安定してなければ、ゴーアラウンドしますね。多分オートパイロットはもう切ってると思います。切り始めましたね。はい、では降りていきます。着陸します。パー抜きましたね。で、全部のスポイラーが開いて急減速してます。フラペラも奥のエロロも上に上がって速度を落とすのに、手伝ってくれてます。あとですね、フラップを上げて、アフターランニングチェックリストをしてゲートに向かいます。はい、ただいま成田空港に到着いたしました。個人的にはめっちゃ良かったです。なんか大韓航空みたいに、席もきれかったですし、大きなディスプレイもありましたし、コリアンエアと違って音楽はなかったですけども、映画とかテレビ番組とかありましたし、何より席が広かったです。自分なんか広い席選んだのかなと思ったぐらいめっちゃ広かったですね。携帯 iPhone2 つ分ぐらいありますね。あれ普通のユナイテッドのエコノミープラスより広いです。あれめっちゃ快適です。でかつリクライニングを奥まで結構深く傾く気がしますね。LCC ですけどもクッキーも出ましたし、飲み物は水かコーヒーかでした。自分は自分で持ってきてたんで水をいただいたんですけども、文句はないですかね。本当で値段もお手頃な価格帯で、お客さんもですね、日本人韓国人の方もいましたけども、外国人の方も、たくさん利用されてましたね。素晴らしいビュー。エアアジアの330と、JAL の767ですね。皆さん動画が良ければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。では次の動画で会いましょう。See ya!